こんにちは。皮膚科美容皮膚科医のゆう先生です。今日はアクネトレントについてお話しいたします。アクネトレントとはニキビの治療薬として用いられる飲み薬のことです。日本では残念ながら保険診療ではできない治療になるんですが、欧米では30年くらい前からニキビ治療の最終手段として使われているお薬になります。今日はそんなアクネトレントの効果と飲み方、副作用についてお話ししようと思います。実際の症例もお見せしますので、ぜひ最後までご覧ください。まずアクネトレントの効果です。アクネトレントは皮脂の分泌を抑えて根本からニキビを治していくという飲み薬になります。飲むことによって皮脂が出なくなってくるので、それによる毛穴詰まりが起きずにニキビがだんだんと治っていくという仕組みになっています。飲み始めてからだいたい 1,2 ヶ月で効果を感じる人が多いです。次に飲み方についてです。アクネトレントは1日1粒 20mg からスタートする方が多いです。朝でも夜でも大丈夫なので、1日1回、朝なら朝、夜なら夜と決められた時間に飲んでいただくことになります。標準治療期間は4ヶ月から半年となります。ですので、飲み始めたら最低でも4ヶ月から半年は続けていただくようにお願いいたします。飲み終わりの際は、だいたい良くなってからさらに1ヶ月もしくは2ヶ月続けていただく方が再発がないと言われていますので、できるだけなくなってからも4ヶ月なら4ヶ月で、なくなったからも2ヶ月もしくは1ヶ月続けていただくといいかなと思います。最後に副作用についてお話しいたします。細かいものまで挙げていくといろいろとあるのですが、よくある現象や、あとは気をつけなければならないことを主にお話ししていきます。まずよくある副作用としては、皮膚の乾燥です。皮脂の分泌が抑えられるために皮膚が乾燥してしまいます。皮がむけたりなどはほぼないかなと思うんですが、唇や鼻の中の粘膜などもともと乾燥しやすいところは結構皮膚がバリバリになりますので、しっかり保湿していただくといいかなと思います。2つ目は総コレステロール値が上がったり白血球の数が下がったりという副作用が報告されています。万が一のことがあるといけないので、最初飲み始めてから2ヶ月ごとですねに採血をしていくようにしておりますので、そこで数値を確認していく流れとなります。万が一総コレステロール値がすごく上がってしまったり白血球がすごく下がってしまった場合は、一度飲むのを中断するということになります。3つ目が一番気をつけなければならない副作用なのですが、飲んでいる時に妊娠してしまうと赤ちゃんに奇形ができてしまいます。ですので、飲んでいる期間とそれにプラス1ヶ月ですね、その間は必ず避妊をしていただくようにお願いいたします。赤ちゃんができなくなってしまうということは一切ありません